覇市や沖縄市などでは避難勧告が出ている地域もあります。沖縄本島の西に位置する宮古島です。こちらも風が強まっています。沖縄はこれから台風が最も接近し、夜間や明け方に風や雨がさらに強まると予想されています。大型で強い台風9号、最新の情報です。午後7時には那覇市の南南西の海上を1時間に30キロの速さで北北西へ進んでいるものとみられます。今後、非常に強い勢力に発達する見通しです。沖縄地方に接近した後、九州の西の海上を進む見込みで、九州では風や雨が強まる恐れがあります。沖縄地方では明日にかけ最大瞬間風速が70メートルに達する見込みです。長時間にわたり暴風が続く見込みです。最大瞬間風速70メートルの風、過去に大きな被害が起きています。すごい風が吹いています。石垣島で71メートルの最大瞬間風速を観測した5年前の台風15号。畳が浮き上がり、車はひっくり返り、電柱がなぎ倒されました。沖縄県内の各地はすでに厳戒態勢です。市場は早めに店じまい。県庁も午後閉庁しました。那覇空港のターミナルビルは明日の午前中まで閉鎖することになります。あらら、いたいた。カエルだな、カエル。カエルくんだ。大雨にも厳重な警戒カがエルじゃないかよ、これな。なんだ、カエルだな。おる。あちゃー。沖縄地方では今夜遅くから明日の昼前にかけて雷を伴ってカエルくんだ。 80ミリ以上のおい、猛烈な雨が降り、カエルなんかついてきたのかよ。うん、明日夕方までの24時間に降る雨の量は400ミリと予想されています。あらら、あ、いっちゃった。